お尻が大きい反り腰腰痛持ちの方はお尻の筋トレの前にそもそもお尻の筋肉硬すぎです。では柔軟性チェック一緒にやっていきましょう。右足を左足に乗せます。なるべくグッと姿勢を正したまま前に倒れます。胸を足につけます。つけば OK です。皆さんつけましたか？反対足もやってみましょう。左足を右足こっちに乗せます。グッと姿勢正してそのまま前へ倒ります。胸が左足当たれば OK です。皆さんできましたか？できない方一緒に頑張りましょう。まずは体育座りの状態で足をこんな感じで揺らしていきましょう。手は床ついておいて大丈夫です。あんまり肩力入れすぎないようにして、こうね、太ももの脂肪が揺れるように揺らしていきましょう。呼吸はしっかりして、こう余裕がある人はね、なるべく大きく揺らしていただけるといいと思います。こう血流を良くする、まずはウォーミングアップの種目です。次は外もも叩いていきます。両手でグーを作って横からこんな感じで外もも叩いていきましょう。そんなにね、強く叩かなくていいです。痛気持ちいいぐらいで外ももを叩いていきましょう。こうお尻のあたりから膝のあたりまでまんべんなくやっていきましょう。っていうのが、もうお尻と外ももってつながってるんですね。むしろお尻の筋肉ってすごい大きいので、もう外ももの付け根、大天使あたりまでしっかりついてます。なので外もも全体こうやってほぐしていきましょう。あんまり肩力入れすぎずに呼吸を止めないように意識をしましょう。 OK です。次ちょっと足伸ばしましょう。そのまま前に倒れて前屈します。掴める人こうやってつま先掴みましょう。僕もギリギリです。太ももの裏、膝の裏、腰とか背中全体的に裏側が伸びてれば OK。 掴めないよって方ここでもいいです。これもできない方これでも十分です。呼吸は止めないようにしてゆっくりでいいので、少しずつこうやってね前に進めるといいと思います。もちろん膝が曲がっちゃっても OK です。目的はこの裏側全体伸ばすことです。ふぅ、 OK。 次は右足を左こっちに持ってきます。左手で右足を抱えます。体を右にねじります。この右のお尻伸びてれば OK です。なるべく姿勢を正して足を胸にグッと近づけると伸びてきます。左に、ごめんなさい、右ですね。右にぐーっとねじりましょう。皆さんに見えやすいように、僕はこう向きとか体勢変えますが、皆さんは基本的に正面向いたままで大丈夫です。あんまり肩力入れすぎないようにして呼吸は止めないように意識を続けましょう。 OK。 次逆足です。左足を右に持ってきて、右手で左足を抱えます。体を左にねじっていきましょう。ここ左のお尻が伸びてれば OK です。この空いてる手はね、床ついちゃってもいいですし、両手でこうやって抱えてもいいです。上半身は左にねじる、なるべく姿勢は正す意識しましょう。呼吸止めないようにしましょう。で、結構ね、途中できないポーズとかあるかもしれないんですけど、僕がここのストレッチです、例えばお尻のストレッチですって言ったら、お尻が伸びてれば体勢できなくてもそれで OK です。OK。 次は右足を左こんな感じです。持ってきましょう。両手でこの足をお腹にグッとつけます。姿勢をグッと正します。頭を上から引っ張られてるイメージ、しっかり足はお腹の方に引きましょう。右のお尻伸びれば OK です。この体勢きついよって方はね、もちろんこんな感じでもいいです。右のお尻が伸びれば OK です。逆に余裕だよって方は、右足もうちょい手前に引いてみるとね、より効いてきます。OK です。逆足いきましょう。左足を右こっちに持ってきて、両手でこの足をお腹にぐーっとつけます。左のお尻伸びる感覚あれば OK です。僕ちょっと皆さんにご相談なんですけど、一種目30秒にしたり45秒にしたりとか、種目と種目の間とか、
間の秒数とかコロコロ僕動画によって変えてるんですね。皆さんがこれがやりやすいかなと思って変えてるので、皆さんから見てちょっと早いよとかもうちょっとゆっくりしてとかあったらコメントでどんどん教えてください。よし、 OK です。次は右足前に出しましょう。右足の方に体を倒していきます。右の裏もも、膝の裏伸びれば OK です。手でつま先掴める方掴みましょう。空いてる手で膝押さえたらより効果的です。もちろんきつい方こんな感じでもいいですし、膝曲がっても OK です。裏もも伸ばすことが目的です。膝の裏が硬い方はもしかしたら裏ももじゃなくて膝の裏しか伸びないよって感覚かもしれませんが、裏もも膝の裏までつながってますのでそれで OK です。間違ってません。よし、逆足いきます。左足を伸ばしましょう。左足の方に向かって体を倒していきます。余裕がある人は掴む、空いてる手で膝押さえられたら押さえましょう。裏もも膝の裏伸びれば OK です。呼吸を止めないようにして、あんまりこう肩に、ね、力入れすぎないように意識を続けましょう。しっかり息吐きましょう。ふう、よし、 OK です。次は足の裏合わせてちょっと前に出して、こんな感じでひし形作るイメージですね。でそのまま前にぐっと倒れましょう。お尻が両方伸びれば OK です。ふう、伸びますかね。もし伸びる感覚なかったらもうちょっと足前に出したりとか手前に引いたりとか体を前に倒したりとかいろいろご自身で工夫してみましょう。よし、 OK です。じゃあ次もう一回右足を伸ばします。ちょっと体を正面に倒してしっかりつま先立てる、こんな感じです。見えますかね。つま先を倒す、立てる、繰り返していきます。もうね、股関節付け根からねじるイメージです。呼吸を止めないようにして、あんまり肩ね力入れないように意識は続けましょう。結構ね内もも裏もも伸びてくるかなと思います。よし、 OK。 逆足いきましょう。左足を前にこっちに伸ばします。体真正面に倒しましょう。でつま先倒す、立てる、見えますかね。立てる、これをね股関節ねじるってことが目的なので、こう内もも裏ももをちょっと伸びる感覚あったらいいなとは思うんですが、ちゃんとねこうやってねじれてればそれで OK です。ラストもう一回だけ立てましょう。OK。次は一度あぐらに戻りましょう。そのまま右手を床にべちゃっと、肘もつけちゃいましょう。左手万歳です。脇腹、脇の下、この辺ですね、背中伸ばしてます。指先なるべく遠くに向かってぐーっと伸ばしていきましょう。斜め前に倒してもいいですし、真横に倒してもいいです。脇腹、脇の下伸びれば OK です。呼吸は止めないようにして、あんまりこう肩にね無駄な力入りすぎないように意識して、指先は遠くへふー伸ばしましょう。 OK です。これで逆、左手左肘床について右手を万歳、右の脇の下、脇腹、背中あたり伸びればそれで OK です。皆さん大丈夫ですかね、ついてきてますかね。結構長いので最後の10秒サボったりとか一種目丸々サボっても OK です。これ今伸ばしてるのは広背筋という背中の筋肉で、お尻骨盤からついてるのでお尻に関係するので伸ばしてます。腰痛の方はねここすごい硬くなってます。 OK です。次は右足を前に出したまま体を正面に倒していきましょう。右のお尻ストレッチかけてます。
できる限りこうやってね、手を前に伸ばしていくと右のお尻伸びてきます。いまいち伸びない方、こっちに倒したりこっちに倒したりとかね、自分がお尻伸びるなって位置を探してみましょう。逆にね、足をもうちょっと前に出したりしてみてもいいです。いろいろ試して自分がこの角度私お尻硬いなって位置探してみましょう。その硬い位置でキープしてあげると良いと思います。よし、オッケー。逆左足前に出しましょう。体を正面に倒していきます。これもね、お尻が伸びる位置探してみましょう。で、伸びるなーって位置見つけたら手をちょっとずつ前に伸ばしてあげるとより伸びます。僕はね、この左のお尻の場合は右斜め前に体をの倒すと僕の場合伸びてきます。呼吸は止めないようにしましょう。肩もね、力入れすぎないでやりましょう。よし、 OK。 次、あぐらのままですね。頭の後ろでこうやって手を組みましょう。で、背中を丸める、反らせる、丸める、反らせる。これ腰、肩、痛み出る方は痛みがない範囲で行いましょう。余裕がある方はね、ゆっくりいいのでしっかり丸めて、ゆっくり限界まで反らせる。何がしたいかというと、普段動かさない範囲まで背中周りを動かしたいです。この背中、脊柱起立筋という筋肉なんですが、骨盤から首までつながっている大事な筋肉です。 OK。 もう一度そのまま後ろで手を組んだままですね、わざと猫背にします。骨盤こうやって倒して猫背を作る。首の後ろ、肩甲骨のあたり、背骨に沿ったら辺が伸びてれば OK。 わざと首を下げて猫背を作りましょう。なるべくね、普段しない範囲まで猫背を作りましょう。肩、首、腰、痛い方は痛みない範囲で行っていきましょう。呼吸は止めないようにしましょう。オッケー。じゃあまたあぐらの状態でですね、右手こんな感じで左足に置きましょう。で、そのまま体を正面に倒す。それで顔は右向く。右肩伸びてます。いまいち伸びない方、もう一回やりますよ。右手を左足に乗せます。体を正面に倒して右向く。右の背中から肩、このあたりですね、伸びてれば OK です。呼吸は止めないようにしましょう。よし、 OK。 次、逆の肩いきますよ。左手を右足こんな感じで乗せて体を正面に倒す。このあたり伸びてれば OK です。顔は左向きましょう。伸びますか。でね、ごめんなさい皆さん、これお尻なのになんで肩とか背中やってるかっていうと、僕伝えたいことって、結論、部分痩せよりも全身やった方が早く痩せますよって。で、部分痩せでもいいんですけど、結論全身やんなきゃいけないので、最終的には。なので、ちょっとずつね、この部位別の動画の中にも全身を含めていこうと今後は思ってます。 OK。 じゃあ最初にやったチェック、もう一回やってみましょう。右足を左足こっちに乗せて、このまま胸張って前に倒れる。胸が足につけば OK。 右のお尻伸びてますかね。さっきできなかった方、最初よりやりやすくなってますか。ちょっとこのままね、一緒にキープしましょう。右のお尻が伸びてれば OK です。これね、僕も結構お尻硬いので、でも一応できるんですよ。だから本当にね、これぐらいは最低限できるように、ズボラストレッチ見てる方々にはなってほしいです。OK。 次、逆いきます。左足を右足に乗せます。ぐっと胸張ってそのまま正面に倒れましょう。左のお尻伸びる感覚あれば OK です。伸びますかね。胸がね、足にこうやってしっかりつくといいと思います。で、お尻痩せたいなら、ちっちゃくしたいなら、本当はお尻の筋肉、まあ、筋トレとか使うってことも大切なので、この動画の後まだ余裕がある方は、そのね、お尻使う動画を概要欄貼っておくので、ぜひ続けてやっていただければと思います。よし、 OK。 今日もお疲れ様でした。
この動画が良かったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。僕と一緒に頑張りましょう。